ワンツーに対するサイドの動きで、サウスポーなんですけど、謙信がワンツー、はい、赤いなワンツーを打ってくるのに対して、こっち回って、入って、ボディ、まあ、そのボディは強くなるのもよくなるのもいいんで、まあ、ボディじゃなくてもいいんで、どんどん、1、2やったり、フックやったりを返す、まあ、それを返しは軽くで、でもう一個、こっち側のサイド攻撃も、どっちでも回ってもらっていいんで、っていう感じで、サイド動いてからの攻撃をやってください。上下マスで、一番重要になっていくのが、このオクタゴンマークです。このオクタゴンマークを、うまいことを、サイドの動きで、使う。そうやろ佐藤さん、何言ってたの茶色くん。サイド、このサイドの動きで、しっかり、このマークを使ってあげる。っていう感じで、このオクタゴンを利用してください。はい、絶対俺悪ないよ今のじゃあ僕は行くね、はい、うん、こうはい、もっとワンツーを早く強く打てるよ、はい、じゃあもう一回行くね、どうする、こうこうで、あ、こうでいいよ、よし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 、いいっすね、いいっす、いいっすね、逆のコツは何、逆のコツは、だからどっちがいい、どっちがいいってやつに、こっちへ構えて、こっちあ、こっちの方が入りやすく、こっちのコツは僕からしたらこっちじゃないですか、あ、まあまあまあ、コツは、何それ、一回上体キット寝かせるだけの気持ちで、うん、こう、体から行ったら、じゃあ何ですか、足から行ったらもらう恐れあるじゃないですか、はい、なんで、ちょっと避けながら、避けたこの倒れ込んだこの避けるこの前に行く力で後ろ足から踏み出すっていう感じで、前足って後ろ前ですね、こう向けるんですか、こう1、2、3、ああ、そう。それ。はい。じゃあ、おい、まあ、ジャンプ入ったらごめん。もう一回、もう一回。はい、行くよ。ワンツーって多分、ジャンプ受けにくいと思うんで、ジャンプで行きましょうか。ジャンプで行きましょうか。一番あれは。じゃあ、ジャンプ。ジャンプに対して。まあ、こっちに避けていくんですよ、距離遠くなるんで、横に避けるっていうよりは相手の懐の斜め前ぐらいに出してあげるっていうぐらいの気持ちで、そうですビデオワンの時でこう入る、今、ケンシ佐藤君の場合はこっち遠くなっていくんですよ、はい、なんでしっかり相手の懐に入ってぶつっていうイメージで、足的にはオクタゴンの後ろ足オクタゴンの横につけるぐらいの気持ち で、うん、で相手の僕からマッとから見て相手が横向いてるイメージ で、そしたら入りやすいんで、相手打ち打てないじゃないですか、その距離で、
その1で。この辺でそうそうそう。しっかりそこだ、そうです。1、後ろ、前、で、止める。そうそうです。1、2、3。そうそう、そのイメージで。もちろん合わせから全部変えてね。はい。よし。その名付けは何なんの？いや、いいんじゃない？はい、OK です。いや、もっとあれやと思う。あの、回る分にはいいけど、なんていうの、その、もうちょっと後ろのスペース使えるみたいな。バスケットとか。黙れましょう。よし、もう一遍行こう。はい、スタート。どうでしたか？いや、全部同じアリアは全部同じ強線パンチが強弱わけない休むとこ休んで強いとこ強いとこ行くっていう近い方向行こう行こう、ボックスおー、いいね。どこで決めるか。おー、いいね。ラスト10秒。ストップ。どうでしたか？いいじゃないでしょうか。ナイスパーチです。ありがとうございます。5台。